先ほど綺麗なお姉さんも言ってくれました。11月25日このすぐ目の前にあります、こちらのラッパパというところで、ディナーライブがあります。ぜひ家族を連れて遊びに来ていただければと思います。それでは次の曲もニューアルバムよりドリーム夢という曲をやってみたいと思います。